い、皆さんこんにちは、ワンダリクルビーチです。では今回は提督の決断をバーブギットヤマトとコーリベンジ、続きやっていきたいと思います。前回はですね、南太平洋、中部太平洋に展開しているアメリカ海軍の主力艦隊に攻撃をかけて、一定のダメージを与えることに成功したことによってですね、一時的に小笠原方面の敵艦隊の防御力を、著しくダウンさせたという状態にあるものの、ご覧の通り中部太平洋はね、再び艦隊が集結しつつあります。ただこの撃退は、正直苦しい戦いになっていてですね、実は洋上要塞型150機搭載可能な超大型の空母2隻、飛龍と加賀、これらに搭載していた艦載機がボロボロにやられまして、航空隊の再建に今すごく難儀しているというところです。で、これはですね、ひとえにアルミ不足ということで、今回はちょっと無理してでも、このサンゴ海とオーストラリア合わせてアルミ17、オーストラリアにあるアルミ11とサンゴ海にあるアルミ6、合わせてアルミ17、これを何としても確保したいということからですね、オーストラリアの攻撃を強行します。艦隊戦力はご覧のようにあまり大きなものではないんですが、残念ながら基地がね、結構な戦力を持っていてですね、ご覧のようにちょっと画面小さいかもしれないんですが、直縁が24、護衛が30、爆撃が100、雷撃が50、偵察が21と、決して小さくない規模の、航空戦力がオーストラリアに配備されているという状態です。それと同じくですね、サンゴ海にも合計126機の航空戦力が配備されているということで、まずここを総力戦で、取りに行きたいというふうに思っています。では、艦隊を送り込んでいきます。敵の航空基地の場所は割れているので、いきなり突貫をかけようかなとは思います。先制攻撃でね、確実に敵の基地を一つ二つと、あわよくば全部破壊というところですね。爆撃機も雷撃機も数がだいぶ減ってしまったので、もうこれはね、先ほどお話した通り、もうひとえに、先の中部太平洋におけるアメリカ海軍との艦隊決戦の末に、いいダメージを負ってしまった部分なので、もうどうにもならないところですね。二度三度と爆撃を繰り返すしかないかなというところかな。敵も爆撃隊を飛ばしてくるよね、それなりの数。絶対に発見されるわけにはいかないのでね。ここは艦砲射撃も合わせて敵基地の攻撃を進めていきます。敵艦発見。そしたら第2艦隊は敵艦隊の攻撃に移りましょう。いやー、厳しい戦いになってるな。ようやく敵の飛行場1個破壊だね。ただこのオーストラリアは絶対に取らなきゃいけないので粘りましょう。敵の直縁とまともにやり合うと勝ち目がないな、味方の艦載機だと。
まあ、なんとかね、少ない数ですけど、敵の基地を破壊して、オーストラリア、サンゴ海を取って、アルミの安定供給をね、実現していきたいところですね。本当にね、1トン爆弾を搭載して火力は出るんですけど、空戦能力が特に乏しい、航空機になってしまっているので、敵の直営がねしっかりついているような場合には本当にダメージが大きくなってしまいますね。ここは、まあ、ある意味で言うと帝国の決断ならではなのかなとは思うんですが、これが空母戦機とかだとね、搭乗員に関しても熟練度があったりするので、むやみやたらに、まあ玉砕覚悟で航空戦力を出したりするっていうのはね、あんまりよろしくないというか、まあやっちゃいけないことになると思うんですけど、この提督の決断に関して言うと、特にそういう搭乗員に関しての、まあ、熟練度みたいなものがないので、アルミさえあればいくらでも航空戦力を出せる、まあそういう意味でね、ちょっと乱暴なプレイスタイルになってしまいがちなのかなというふうには思っています。まあ、アルミが、その肝心のアルミが足りないっていうね、状態なんですが、オーストラリアとサンゴ海を取れば、まあ多少なりとも、そのアルミのね、不足というものを解消することも、今後叶うのかなと思いますので、まあそこをね、優先的にやっていきたいと思います。いや、本当に爆撃機の数がもうちょっと欲しいなーっていうね、ところですかね。じゃあ敵の基地あと一つになりましたので、この基地攻撃、ガシガシ進めていきましょう。合わせて、空母のね、護衛艦たちも今もう攻撃に向かわせてますので、艦砲射撃と攻撃と航空攻撃と合わせてね、効率よく仕留めていきたいと思います。よし、オーストラリアを取りましたね。味方の方からは従順が一隻、軽順が一隻失ってますね。航空戦力の方は爆撃機が10機ちょっと失ってしまって、まあ、さらに雷撃機をちょっと失ってます。そしたら早速ね、このオーストラリアに輸送艦をマック再起して、間髪入れず、飛行場を作っておきます。オーストラリアに飛行場が本当に必要かっていうのはあるんですけどね。オーストラリアが攻められる状況というのはあまり想定していないんですが。いいのか悪いのか、お金はね、たんまり余ってますからね。では爆撃機を作っていきます。17機か、本当はもっともっとね、数が喉から手が出るほど欲しいところなんですが、艦載機、爆撃機を用意して、さてどうするかな。第7艦隊が中大破しすぎているので、ここはもう一気に3、5回に空母艦隊を送り込みましょう。もうここはどうしてもアルミが欲しいと、何が何でもアルミが欲しいんだというとこですかね。でちょっと他の海域もね、念のため見ておきます。トラックマリアナは艦隊入ってるね。で小笠原も艦隊入ってると。そしたら小笠原にまずは前回戻した傷ついた艦艇を入れます。さらに新規編成で、従順のね、補充を行っていきましょう。第6艦隊として。この第6艦隊を、
そうだな、一旦トラックあたりに入れましょうか。さあ、産後階段。この産後階さえ取れれば、もうあとはある意味安心というところなんですけどね。ただあとは敵の戦力がね、どれくらいあるかというところかな。雨が降ってると、うまくすれば敵の戦力出てこない可能性があるんで、雨が降ってるうちにね、仕留めにかかりましょう。雨が降ってると敵の直縁は出てこないね、やっぱり。よし、それが分かれば十分だ。第一艦隊は敵の攻撃に入ります。で、空母艦隊、空母2隻はここで待機して敵の攻撃に敵基地の攻撃に備えましょう。雨が止んだ。よし、敵の飛行場一つ目は破壊が完了したね。二つ目の飛行場に向かいます。ここは敵の直縁がいるね。この直縁がね、結構重たい痛いっていう感じにはなってくるんですよね。よし、もう一個の飛行場を破壊すれば終わりだ。あとは敵の艦隊がね、オーストラリアで撃ち漏らした敵の艦隊がどれくらいいるかというところだと思うんですが、今のところ出てきてはいなそうな感じがします。よし、産後階までなんとか取れたね。雷撃機の数がだいぶ減っちゃったけど、直縁は損害ゼロだな。これで産後階にも配備、輸送船ね。で、あとはアルミをジャカ、回収していくということになろうかと思います。産後階には艦隊を置いておく必要あるからな。そしたら、まあ、防空艦を3隻ほど引き抜いて、防空艦を置いて、空母艦隊は一旦トラック沖に入りましょう。はい、というところで、まあ、今回ちょっとサクサクっとオーストラリアと産後階と2つ取って終わりにしたいと思います。で、次回はですね、まあ、敵との接点っていう意味で言うと、小笠原、マリアナ、トラック、産後階と、なっている。あとは、インド洋ですね。で、ちょっと怖いのがやっぱね、中部太平洋に、こんだけの戦力が入ってるんですよね。ニミッツ元帥率いる第一艦隊。まあ、さらに、第二艦隊はね、傷ついてますけども、それでもまだ正規空母2隻健在。さらにキング元帥のいる第6艦隊、これも正規空母。さらに恐ろしいのがこの第8艦隊ですね。第8艦隊に関しては空母が4隻。これちょっと新型の航空機考えた方がいいかもしれないですね。いかにも敵のやっぱり機動部隊が充実していて、味方の航空戦力の消耗が激しすぎる、まあ、ちょっとそういう状況があるって。アルミの回収もね、いよいよ本格化していかなきゃいけないかなというところですけどね。ちょっとしっかりアルミの回収を行っていきたいと思います。というわけでちょっと今回短めですが、ここまでにさせていただいてですね、次回またこの続きをプレイしていきたいというふうに思いますので、皆さんの応援引き続きよろしくお願いいたします。はい、
最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想や、あとアドバイスですね、いただければ嬉しいなと思います。それと、チャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。